せーの、パパラピーズです。ということで、パパラピーズがパパラピーズをパパラピーズ休止して、はい、ということでですね、パパラピーズ今休止、活動休止中なんですけれども、初めて大きいお休みをいただいたんですね。大きいお休みをいただいたジンジンは、お休みの日は何をするかということで、ようこそジンジンの休日へ。今ですね、ジンジンはじゃじゃーん、福岡空港にいます。お仕事で福岡空港に出て、福岡におるんやったらついでに韓国の方でも行っちゃえばよくないみたいな、ちょっとギャルマインドがちょっと発揮したんですよ。福岡今まで 2,3 回ぐらい行かせていただいたことがあって、こんなにも韓国近いみたいな、やばい、今すぐにでも韓国行きたい、でもなんか今福岡におるし行けないっていうことが多々あってんけど、でも今日はそのままついでに韓国に行っちゃおうということで、ほぼ一人旅、だから一人で飛行機乗るのも人生初やねん。やからな、見て、パスポート一人で抱えて、発行手続き、荷物も預けて、飛行機乗るだけやねんか。めちゃくちゃ可愛いない？もう自分、めちゃくちゃ頭撫でたいもん。で、今までな、すいません言うて友達に任せててんけど、今日自分で頑張ってん。偉いよな。今から韓国に行きたいと思います。とりあえず韓国行ったら、いつもさ、カンナムとかミョンドンとか、もうみんなが思いつくところあるやんか、もうそこばっか行っとるやん。じゃなくて、今人気なあのソンス、おしゃれな街並みとかポップアップがいっぱいやってて、若者の中でめちゃくちゃバズってるみたいな。で、いろいろ買い物したいし、いつも美容グッズとかそういうものばっかり頭にあったんだけど、今回雑貨とか服とかカバンとか、なんかそういうもの、結局なんか美容とかスキンケアとかメイクとか買っても新大久保とかで買えちゃう説あるんよ。だったら韓国の現地でしか買えないものとか買おうかなと思って、楽しみです。ジンジンの目線、最小限の荷物があります。まだ時間あんねん。実はうち優等生やからさ、早めに来た。なんかついてんねんけど、おかしいよね。いい加減にし。あとな、ハンガン川でハンガンラーメンもしたいし、食べたいお店もたくさんピックアップしたし、めちゃくちゃ楽しみ。行ってきます。やばい、ついてんけど全部韓国語と英語で、ほんまに分からへん、どうしよう。ちょっと待ってな、結構軽くパニックやねんけど、ちょっと待ってな。何が、日本語一個もない。何が、日本語一個もない。あ、あった、中国語がある。ちょっと笑えないかも。あ、韓国、あ、ちょっと待って、そうなの。韓国人からしたら、ジンジンってさ、外国人やんな。じゃ、ここか。あ、ワンちゃんかも。入国審査、めっちゃ並んでて、もう終わってんけど、あと自分の荷物を受け取るだけやねんけど、自分の荷物ってどこにあるん？どこにある？なんか、どこにある？見当たらないですね、自分のカバンが。やばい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 、列車にも乗らなきゃいけないのに、結構時間やばいよ。23、23。あ、あっちだ。これ、あったあったあった、ありました。列車に乗ります。ちょっと列車に乗るまで、ちょっとこの携帯使わなきゃいけないので、みんな待っとってな。ありがとうね。てか、なんならもう次の目的地はちょっとカンナムで、簡単に言うと韓国アイドルになれるメイクを体験する美容室に行きます。坂まで飛びます。かわいい。何柄？なんか日本って感じだね。おしゃ、かわいい。はい、ということで韓国着きました。今からタクシーに乗ってメイクしてもらうところに向かいたいと思います。で、どういうオーダーしようかな思ってめちゃくちゃ考えてんねんけど、どうしようかな、どういうオーダーしようかな、まあ、とりあえずアロエジュース飲みながら考えたいと思います。さあ、わ、着いた。 POD さんです。そして現地で韓国人の昔からのお友達、あんにゃーん。あんたって顔出しあり？大丈夫ですか？大丈夫ですか？もうどっちですか？よろしくお願いします。パパラピーズのさ、チャンネルやからさ、インスタグラム3000人ぐらい増えるんちゃうほろ。
ごめんなさい、落ち着きます。ダウンを着させてもらったんですけど、めっちゃギリギリ今から顔の汚れを取っていただいてメイクに入ります。保湿してもらいました。今下地の途中なんですけど、なにわ男子ってさ、韓国で有名？あ、すごい人気です。え、マジで？なんかこう映画で前、1年2年前くらいにすごい流行ってて、うん、やっぱそうなんよ、はい、お兄さんから見て今現状はなにわ男子8人目になれ。もしもし、警察にかけようとしてる？通報してるんだ。じゃ引き続きメイクしていきたい。ありがとうございます。でもベースマジで丁寧に、すごい綺麗な、やばいよ、ベースこんな時間かけていただいてやばいかんね、めっちゃ綺麗。じゃあなにわ男子っていうこと で8番目のメンバー、8人目の、はい、メンバー。じゃあなんか前ネットでは見てないんですけど、はい、8番目の人ですね。8番目の、うん、違います。ありがとうございました。じわじわ来るなんか筆となんかこの技がすげえ、すごくないこのプロ。あんにょーん、ということで終わりました。髪の毛とメイクを仕上げてもらいました。なにわ男子の8人目の新しいメンバーとしてデビューできそうなので、ありがとうございます。感動しました、メイク、髪の毛。先生たちありがとうございました。皆さんも韓国来たら来てね、お願いします。はい、ということで今メイク終わって、これからジンジンのこのキャリーケースをお気にね、タクシーを今から拾おうとしてるんですけど、なんかすごい素敵なメイクをしてもらって、だからこのね、なんか韓国っぽいアクゾロデオっていうね、ほんと芸能人がたくさんいるところでちょっと写真撮ってもらって、ちょっと見たのそしたらさ、漏れてなくない？漏れてなかった。やばいよねみんなに見せたけど、一斉にさ漏れてないってみんななんで？天気悪い。天気が悪いんだもんね。え、そうだよね。曇ってるから。え、そうだよね。おかしいよね。ビジュアルはどう？いいよ。やんな。最高。え、抱ける？抱ける。抱ける？抱ける。ごまかしてたよね、今。抱ける、抱けるって言ってた。お前さ。本当練習よ、お前。ということで、ちょっと荷物置いてきまーす。なんか風船飛んでる。変なの。かわいいけど変なの。頑張れ頑張れ、シンデレラフィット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 、頑張れ。あ、生クリームが、生クリームにぶわーっと襲われる、怖い。はい、ということで私が行きたかった韓国の今話題の街、ソンス、めちゃ片言で、ソンスに来ました。イエーイ、あの、まだ盛り上がりやん。 With ジンジンの昔からのお友達、韓国人と高校からの友達、かっこ韓国在住、そう、ジンジン一人旅ちゃうんかいみたいな感じでねちょっと合致させていただきまして、3人で今日遊ぶんですけれども、なんとお目当てのお店がめっちゃ左手にあるんです今。なんとマーティンキーム。最近なんか韓国人の人たち一瞬回って、なんかもう日本人の人たちしかもうブーブー去っちゃった、やめれる？やめれる？現地の人たち、人がもう語ってる、それほど本当に
もう敏感、流行りに敏感な。マーケティング、あ、韓国タレントマーケティング会社で働いてます。あ、なんからしい、すごい、なんかもうあのカメラ街でなんか保存、あ、もちろんほんまにそうですもんね、なので私は今からちょっとそのマーケティングで働いている、このね、下半身だけ写すとちょっと可愛らしい、あ、写すって顔じゃあ今から探索しまーす。撮影スポットだから。待って、ここさ、めっちゃさ、見るところ、見てあげる、ありがとう。あー、すげー、本物や。え、ここがカバン屋さん？カバン屋さん。ここのカバン屋さん行く。めっちゃ可愛い。待って。見つけた。この子に会いたかった。可愛いでしょ？可愛い。話題のパン。あれ本物なんだって。パン？本物の。時間が時間やから、ちょっと今ショッピングまだ何も買えてないので、まだ回りたいと思います。今韓国でめっちゃ流行ってるお店に今行きたいの。何やったっけ？ EQL。 え、違くない？違うよ。確かに、ね、やんな、確かに違う、違うよ。危ないって今紳士的に今背中をファッとされた。ごめん、そういうつもりない、ごめん。え、危ない。あ、お前さ、逆に押してんねん、ほんま。うわー、美味しそう。うー、これが行列ができる塩パン。いただきます。いただきますね。うわ、ふわふわ、うわ、軽いね。あ、ジューシー。しょっぱい？うん、香ばしい香りになってる、塩が。塩味が効いてね、しょっぱいとかそういうニュアンスじゃない、この塩は。早く反対も食べてほしいわ。うん、お食べ、お食べ。お食べ、お食べ。うわ、え、なんかさ、待って、何これ、撮りたい、撮ろやん。エレベーターアプリから、え、撮りたい、え、すごい、撮ろう、絶対に。反省のせいで。じゃあ今から私たちはここで撮ります。ここや、成長。これが今韓国でトレンド。今年の夏、街行く人がみんな来てた。え、マジ？成長ハウス、ちょっと行ってきます。成長ハウス、可愛いなぁ思った服があったんですけど、はい、入ったけどね、うん、ね、お腹のシルエットがこうちょっと断念しました。服買う気満々やってんけど。なんかダイエット成功したからさ、韓国でいっぱい服買おうと思って今日来た。久々に会って思ったけど、マジで痩せた。ほんま？痩せたよ。ほんま？うん、めちゃくちゃ映えスポットやないかい。突然左側のジムに。かわいい、ここ。びっくりした。え、待って、急にジブリのなんか少女、あの主人公みたいな子が現れたよ。すいません、あの隠し撮りですいません。え、すごい、かわいい。え、すごない？かわいい。はい、ということで夜ご飯です。待って、メイクめっちゃよぼ、あのメイクめっちゃ落ちてない。おかしいよね。はい、カムサムリダン、ありがとう。ということで、私の気合いね、キュウリありますよ。今日の夜ご飯はソースで定番のカムジャタン、カムジャタンといういつも行列な、もうほんと行列なものをじんじん味わってほしいというあれでね、あの塩パンに次ぎカムジャタンを食べに来ました。今から食べます。わー、美味しそう。これカルビなんだね、この肉の塊は。ほろほろ。このお店自体は有名なの？噂のカムジャタン。マジで？噂のカムジャタン、自分で言っちゃうんだ。自分で言った。うまっ。おいしい。うん、韓国料理はずっと食べたいの。いや、サムギョプサル、ポッサムかな。ポッサム食べたいっていう友達がやっぱ多い。サムギョプサルは最初は美味しいけど、だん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 話が弾んで放置されると冷めて硬くなるやん。ポッサムってずっととろけてる柔らかい、なんか美味しいの。だからポッサム派の友達が最近多くて。でもポッサムってカロリーめっちゃ高いんでしょ。うん、蒸してるから大丈夫っていう落とし穴。落とし穴
ね、来週から韓国はお正月？お盆みたいな。お盆だ。お盆なの？来週。韓国人ですよね。え、お盆のこと知らない韓国人なんているの？確かに。私今日これご飯食べて、お買い物はまた明日頑張るんで、今日はオリーブヤング行ってむくみ対策のかぼちゃジュースは飲みたい。いっぱい今日歩いたからむくんじゃう。なんでコンビニ爆食いしたい。明日帰るの日本？早いよ。また来て。秋冬行くよ。冬寒くなってから冬服着てリベンジ。ちょっと今回間違えた。今回でもバタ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 しちゃった。一人で空港に乗れたし、頑張った。今一人でチケットを取れるところ。列車にも乗ったよ。締め美味しそう。食べるね。はい、食べるね。ということで締めも食べて、で衝撃なことにいろんな店行ってきて、いくら使ったみたいな話をしてて、今全部収穫がなかったの。ただ店入ってやばい、サイズがなかったりとか声がなかったみたいなものがいっぱい減って結局今夜ご飯にいたり、今いくら使ったかってなったら2800円です、日本円に例えると。今日一日韓国旅行でいい加減にできるよ。田中がにもお土産も買えず、自分にもお金のお土産も買えてなくて、ほんまいい加減にシーガー胃袋にだけ美味しいもの入れて、ほんま私塩パン食べた。ほんまに。なのでこれからデザート食べに行きます。なんでなのでデザート食べに行くってどういうこと？デザート食べに行きます。せーの、ごちそうさまでした。ハンガーラーメン行きたい。ハンガーラーメン行こう。ハンガー散歩しよう。マジ？あとなんか12月にあの軍隊に入るんですけど。3ヶ月後？そうそう、あと3ヶ月ないかで、韓国は軍隊に入る人だったらみんな坊主にならなきゃいけない。 BTS もみんな、ね、入るときに、ね、坊主になっちゃった。坊主？坊主になりますね。一旦坊主 KP。 坊主 KP やばい。この坊主もう一回どうする？じゃあさ、はい、坊主になってくださいって言ったから。期間は2年。確かにジンジンが坊主みたいな。でも、20代のうちは嫌やん。30代の坊主はいい。貴重な年代に2年という貴重な時間を費やしたくない。本当に自分もめっちゃ分かると思う。分かってて。あ、でもそんな選べないでしょ。そう、選べない。待って、頑張って、韓国のためにごめんな、一言みたいな。でも本当に頑張ってほしい。頑張って。ありがとう。え、これ決まったん？決まってんねん。もう12月から決まってる。え、待って、ジンジンの誕生日って12月5日じゃない？え、すごっ。待って、俺12月5日に軍隊行くんだけど。すごい。え、やばくない？やばいじゃん。え、じゃあ朝起きたら一番早めに誕生日お弁当起きてから行かなきゃ。待って、それ無理かも。あ、そう、軍隊行ってる間に携帯使えない今。え、待って、訓練所みたいなとこに1ヶ月ぐらい行くんだよ。そこに行ってる間は携帯は一切使えなくて、1月ぐらいは携帯連絡取れないって。え、えぐ。普通にでも恥ずかしいですね、あの坊主になって。坊主云々っていうよりかは、普通にジンジンの誕生日の日に軍隊に友達が入隊するって、なんかそこが今一番メンタル、なんか、はい、ということでハンガーラーメンをスーッて吸ってたら雨が突然降ってきたので、今日の宿にやってまいりまして、ホテルやと思うやんか。ホテルやったとしたらめちゃくちゃフィギュアやったり、なんかめちゃくちゃ生活感あるやないのみたいな感じやんか。実は今日の宿は、まあ日本でできたお友達なんですけれども、キムヒチョンくんというね、日本で活動されている男の友達なんですけれども、キムヒチョンくんのお家に今日はお邪魔しております。はい、ありがたいです。本当に日本で活動してるんですけれども、なんと韓国にもお家があるという、めちゃくちゃかっこいい肩書きなんですね、ヒチョンは。しかもジンジンと同い年ということで、プライベートで遊んでた時に、なんか僕韓国にもちょっとお家借りてて、ちょっともったいないから、まあ韓国行く機会があったら言ってよみたいな、ぜひ貸すから言ってよみたいなことを言ってたんですよ。まあ冷静に考えたら本当にもったいないし、絶対ヒチョンのためにもこれはジンジンが利用するべきやろうみたいな、ちょっとそういう口実
で聞いたら、いいよみたいな感じで言ってくれたんで、今回は。まあ、ホテル代が浮いた！違うんですよ。私はヒチョン君の借りる意味をね。マジ立派な家やで。ロフトもあったりとか、これ普通にヒチョン君にもいいよって。まあ男の子のプライベートなお家なんで、まあここまでにするんですけれども。私は、むくみたくないので、この、かぼちゃ。飲んだことある？あー、ないかも。いいよね。飲まないようにみんな飲むっていう、日本で有名なの。でもまずいらしいね。かぼちゃジュースまずいらしいね。ハリーポッターで出てあるな、パンプキンジュース、確か。わ、ちんちゃん？ちんちゃん？今嗅いで。いいですか？うん。うわ、ちんちゃん？せーの。ファイティーン、せーの、せーで、マッシュロ、あ、マッシュロじゃない、お酒じゃなかった。あ、全然大げさでくそ、全然いける。マッシュラーマッシュラーで全然いけるよ。おこいや、まあ、どうせね、マッシュラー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 、チュッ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 、すげえ、ほんまの韓国。うわ、すごい、そうなんよ。え、教えてや。待って、てかなんか、飲みに行きたくね、飲んでない、飲んでないの、待って、明日さ、朝からさ、ショッピング行きたいって言って、なんか飲みに行きたくなってきたよ。マッシュラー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 。今日冷静にいくら使った？1人30円ぐらい。ってことは、明日絶対にお買い物しないと後悔するけど、飲みたくない。はい、マッシュラーマッシュラー。何にも編集とかもないから、今明日も休みやし、田中がのおむつじゃない、お土産田中がのお土産も買ってないし、お土産ね、やばい、ダメ、飲み行ったらあかん。あかんね。これ明日お土産買って帰ります、日本に。こんな感じの本当に何も収穫のないダラダラとした韓国旅行でした。いや、収穫はあったよ。収穫あったね、確かに。もちろん、ね、それな、何言ってんの。物は別にお土産とか買えなかったけど、それ以上の思い出、え、本当だよね。ちょっと頭ぶって。もう、あ、ほんまにぶってた。ちょっと待って、結構強かった。ほんまの、結構ガチなぶった。ほんまにびっくりした。初めて休暇をもらったジンジンの一日のお休み in 韓国でした。おー、皆さんありがとうございました。それでは、せーの、カムサムニダー、サムギョプサル、サムギョプサルイミニダー、サムギョプサル、サムギョプサルイミニダー。